はいどうも、マニトガのしげです。今日のテーマは、あなたの癖、活かせれる癖、ダメな癖。こういったテーマでお送りしたいと思います。まずは施術動画を見てもらい、最後に詳しく説明させていただきますので、最後までじっくりとご覧ください。では行ってみよう。はい、ではここから施術スタートになります。まず今回ね、こちらのゲストさん来ていただいた時にしたいヘアスタイルがあったみたいで、スマホに写真を保存して持ってきていただいたんですよね。それってすっごく、助かることなので、もししたいヘアスタイルがあれば、なりたいイメージの画像があれば、ぜひぜひ持ってきてくださいね。言葉だけで伝えるのって本当なかなか難しいことなので、画像1枚あった方が、よりリアルに、したいこと、もしくは苦手なこと、できることできないことも、リアルにお伝えすることもできますし、コミュニケーション取ることができますので、中には恥ずかしがって持ってくるのがとか見せるのがって言われる方も中にはおられるんですけど、そんなことも全然全く気にせず持ってきてください。見せてください。そっちの方が本当に助かりますしね、可愛いの近道ができると思って、したいヘアスタイルがあれば、なりたいイメージの画像があれば、ぜひぜひ持ってきてください。よろしくお願いします。で、その希望のヘアスタイルなんですけど、見させてもらったら結構ね、耳が出る割とショートスタイルで、よくよく見ると2ブロックのヘアスタイルだったんですよね。で、それを確認させてもらったら、どうやらこちらのゲストさん短くしたかった、2ブロックにもしたかったらしいんです。で、今まで行かれてた美容室、もしくは切ってもらった美容師さんにそのことを伝えたみたいなんですけど、切ってくれなかった、短くしてくれなかったらしいんですよね。で、他店さんから来られるご新規さんって結構これしげさんあるあるなんですよね。しげさんからしたらもったいなくて仕方のないことに思うんですけど、他店から来られたゲストさんが本当は短くしたかったとかね、今回は2ブロックもしたかったっていうオーダーだったんですけど、なんかしてくれなかった、切ってくれなかったって言われる方も結構多くって、しげさんからしたらもったいないな、切らしてもらってなんぼのお仕事させてもらってるのにって思ったりとかも若干するんですけどね。で、こちらの方の髪質なんですけど、くせ毛さんなんです。で、癖も種類があってね、実際来ていただいて見させてもらって、触らせてもらって判断させてもらうんですけど、こちらのゲストさんの癖は活かせれると判断したので、癖を活かしてヘアスタイルを作らせてもらうことになりました。持ってきていただいた画像のヘアスタイルもちょっと癖っぽいというかな、ヘアスタイルだったので、ちょうどよく仕上がるかなと思い、もしくはもうすべて他はもう全く同じにならなくてもいいから、あと細かいところはもう全部任せるんでって言ってもらったのでね。で、もうこれドライ始まってるんですけど、これ2倍速で撮ってます。で、後々来ていただいたこちらのゲストさんに見返してもらうためにね、ノーカットでドライの状態を残してるんでね。
で、今説明している左耳後ろ、右手でドライヤー持ってると左の右耳後ろあたりが乾かないので、ドライヤーの風が当たらないから。なので必ずドライヤーは持ち替えて乾かしてくださいねと、はい、お伝えして、でこちらのゲストさんのこめかみが癖が割と強く出る状態だったので、ドライヤーは前からも当ててくださいねと。上から表面から当てるだけだと、そのこめかみの癖の強いところにドライヤーの風や熱が当たらないと。なので癖が強く残ったまま仕上がってしまうので、ちゃんとドライヤーの風と熱が当たるように前からとか、あと横からとかもですよね、ちゃんとその癖の強いところにもドライヤーの風が当たるようにして乾かしてくださいねと、はい、そのようにお伝えしながら、仕上げてます。仕上げてるでも乾かしてるだけなんですけどね、はい、濡れてるうちにしっかり乾かす。ドライヤー持ってる手、空いてる手は髪の毛を揺さぶって風を通すように、乾きが早くなるように、はい。でドライが終わったら、今これコーム、櫛ですね、櫛の説明してるんですけど、こちらのゲストさんね、どうやら櫛を持たれてなかったみたいで、今まで解かれてなかったみたいなんです。それはよろしくないので、別にそんな高いコーム、櫛でなくていいので、ぜひ買ってくださいと。絡まってるのをそのまま放置するのはよろしくないので、必ず櫛を買ってタオルドライの後であったり、乾かした後、もし絡まってるんであれば優しくほぐして溶いてくださいねと。洗う、乾かす、あと溶くっていうのは可愛くなるために必要不可欠なことなので、それはお願いしますと、ぜひぜひお願いしますとお伝えさせてもらいました。はい。はい、いかがだったでしょうか。素敵に変身しましたよね。では、今日はですね、まずは結論からお伝えします。こちらのゲストさんの癖毛は活かせました。ありがとうございます。そう、いつもね、最後に結果をお話をしようと思ったらもうぐずするんやって、言いたいこともちょっと忘れがちになるので、今日はもう先に、結果の方をお伝えしようと思って、はい。活かせました。頑張りました。と言ってもですよ、こちらのゲストさん来られた時に、希望のヘアスタイルを、スマホで、写真を保存して、持ってきてもらったんですね。で、見させていただくとですよ、結構もう切り込んだショートスタイル。で、よく見たら、2ブロックっぽい、ヘアスタイルだったんですよね。で、その画像のヘアスタイルはちょっと上、コテかなんかで仕上げで巻いてるような感じやったんですけど、全く同じにならなくていいと。こういうニュアンスのヘアスタイルにしたくって、一応参考程度にっていう、持ってきていただいたんですね。で、しげさんの見解をお伝えすれば、あとはもうしげさんに任せると、可愛くなるのであれば、任せるんでお願いしますと、オーダーいただいたので、ヘアスタイルを作らせてもらって、癖を活かしながら可愛く、無事できることになりました。ありがとうございます。で、その癖を活かせれるかダメなのかって言っても、その癖の種類ってね、本当に人それぞれまちまちなんですよね。今回のゲストさんの癖の
ように、大きく、うねる、パーマ当てたようなカールの出方の癖の方であれば、まだ活かせれることも多いんですが、なんていうかな、チリッチリとしたっていうんですかね、ねじれてる癖毛の方、これはなかなかちょっとヘアスタイル作るのが難しくって、男性の方で、わかりやすくで言えば、ダウンタウンの浜ちゃん。ちょっとバサバサした感じの質感の、癖毛の方も中にもともとおられるんですけどね。ああいうダウンタウンの浜ちゃんみたいな、かなりラフなというかカジュアルなというか、なんていうんかな、ドレスダウンしたような、お洋服で、あとヘアスタイルでマッチさせるのであればいいんですけど、女性の方はなかなか、あそこまで短くとか、ちょっとルーズなヘアスタイルって、ちょっと向き不向きがあると思うんでね、女性の方がそのチリチリとした癖の方は、なかなかちょっと活かしにくいことも多いかなと。で、そういう方は、その癖を取るために宿毛矯正してみたりとか、それがちょっと言われる方はもう毎日、ブローしたりヘアアイロンで、お手入れしてもらうっていう形にはなってしまうんですけど、あとはね、それが、ミックスされてる、この大きなうねる癖の場所もあれば、チリチリとした、ねじれてる癖が、混在してる方も中にはおられますし、癖が強いところ、弱いところ、あるところとないところっていうのがもう本当にまちまちなのでね、癖活かせれるかどうなのかっていうのは、実際やっぱり着ていただいて、見させていただいて、で、特に乾いてる時と濡れてる時のその髪の毛の、状態っていうんですかね、を見させてもらって、判断させてもらうっていう形にはなってしまうんですけど、あとは、ご本人さん、ゲストさん自体も、やっぱりね、癖毛を受け入れてもらうっていうんかな、受け入れてもらわないと、やっぱりヘアスタイルの幅がぐんと狭まってしまうんですよね。癖毛なのに、やっぱり憧れる気持ちはあるんですけど、やっぱりストレートのサラサラヘアを求められてる方は、やっぱりもともと持たれてる、髪質と、希望のヘアスタイルのその髪質のやっぱりギャップがあればあるほど、やっぱり何か手を加えてあげないと、やっぱりそのゴールに向かってちょっと着地しづらいっていうんですかね。なのでカットだけではやっぱり限界があるので、その間の工程で、やっぱり癖を消すために、何かそれが、さっきお伝えしたように、宿毛矯正とか、ヘアアイロンとか、ブローしてみたりとか、何か手を加えないと、やっぱ質感を変えるとなった時には、やっぱりカットだけでは、限界はあるのでね。ただ癖を、ゲストさんが、ご自身の癖を、何やろな、個性として、チャームポイントとして、ストロングポイントとして、受け入れてもらえれば、それを最大限に活かして、可愛いヘアスタイルを提供させてもらいたいと、日々思いながら、切らしてもらってます。あと、最後になるんですけどね、今回来ていただいた、ゲストさん、なんですけど、実は、しげさん YouTube を始めたのが、3月ぐらいからかな、1本目を上げたのが。で、実は、この回のこのゲストさんなんですけど、YouTube からのご来店なんです。ありがとうございます。詳しく言うとですよ、実は、この来ていただいたゲストさんのお知り合いの方、お友達の方が、しげさんの動画の YouTube を見ていただいてたみたいなんですね。で、今回来られたゲストさんが、ちょうどその髪の毛を切りたいというか、美容室を探してたのかな。
で、もともと、しげさんのその YouTube を見られてた方が、動画を見られてた方が、しげさんの、ことを、紹介してもらったみたいなんですね。推薦してもらったというんかな。で、今回来ていただいたゲストさんが、よっしゃ、ほんなら分かった、行ってみるっていうので、来ていただいたっていう経緯なんですよね。YouTube 始めてまだ1ヶ月足らずかな ?1 ヶ月前後ぐらいかな。で、しげさんの YouTube を見てもらって、動画を見てもらって、新しいまたご縁いただいて、ありがとうございます。うっすうっすうっすいやー、本当に嬉しいことです。ありがとうございます。ね、こういう嬉しいご縁が、もっともっと増えるようにというんですかね。喜んでいただける、ちょっとためになるような、動画を配信しつつ、いつもカミカミのグズグズではあるんですけど、少しずつ、しげさんと、あと、見ていただいてる視聴者さんっていうんですかね。共に、歩んでいけるような、育てていけるような、動画を、配信できていけたらなと思っているので、今後とも、ぜひぜひ、細く、長い目で見ていただくと、嬉しいかなって思ってます。今回来ていただいたしのぶさん。そして、しのぶさんを紹介していただいた、まだ見ぬ、ゲストさん。ありがとうございました。今後ともよろしくお願いします。今日のところは以上になります。チャンネル登録と高評価、よろしくお願いします。ほな、また